皆さん、こんにちは。ガステレ、ティベティスへようこそ。チベットテレビのベルゾンです。チベットやダライラマ王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。新型コロナウイルス感染症の感染が拡大する中、ダライラマ王はオンラインによる法話を継続。中国当局がチベット人インターネット利用者を対象にガンダキャンペーンを徹底すると警告。アメリカ合衆国特別調整官のロバート・デストロ氏がインターネットを通じてダラムサラを訪問ようで、ダライラマ王と中央チベット政権はナンシー・ペロシアメリカ合衆国下院議長の再選を祝福。チベット人による2021年チベット中央政権出席大臣議会議員の予備選挙を実施。チベット医学中央評議会が創立17周年。ダラヤマ王は今週木曜日の午前、韓国人仏教徒グループからの要望を受けて行われた3日間にわたる般若心経の法話を終えられました。ダラヤマ王は結びの言葉として、新型コロナウイルス感染症の感染拡大により、旅行や物理的な介護が制約される中、オンラインによる法話を今後も継続していく意向を示されました。悩んだ되게잼배 아는 지 가소래 맞아 민거 스토니아디 국강의 책이었대 이네다 가다 나도 지다 심을 교동야다 심기 뒤주야지 이뭐 이르잖아 그 자제도네 아는 시제도 깨시 아니 드롤링시 구두시 제그 모든 제도를まだ新型コロナウイルスの感染拡大が続く中、ダライラマ王は科学者や医療従事者による新型コロナウイルス感染症の治療方法を模索する綿密な努力を称賛されました。주도 예배이나 롤헬 전에 에네 지 내염도 봐 세야게 한다 체리부든다 적자든지 그 사서 가서다 매주시라 지기야래 제수 예라예 시라야고래 中国当局は最近の通知によりチベット自治区においてオンラインアプリなどを使用して中国共産党に背く活動を行った個人を対象に刑事訴追することを発表しました。この11月24日付の通知は2020年12月24日に公示され、中国当局は違反者に対して法律に従ってガンダキャンペーンを徹底すると警告しています。中国共産党は社会の安定を維持することを目的として Google、Facebook、そして Twitter など言論や情報の発信をより自由に行うことを可能にする多くのソーシャルメディア環境や検索エンジンを非合法化しています。3.1 アメリカ合衆国チベット問題担当特別調整官ロバート・デストロ国務次官補は来週中央チベット政権が招待するダラムサラをインターネットを通じてに訪問される予定です。デストロ特別調整官は出席大臣をはじめ中央チベット政権の関係閣僚そしてチベット亡命議会議長や議員らとネット面会する予定です。会議のほかデストロ国務次官補はチベット人の熟練校やジャーナリストらとの交流も予定しています。ナンシー・ペロシがアメリカ合衆国下院議会議長として4期目を確保されたことに対してダライラマ王と中央チベット政権は心から祝福されました。ダライラマ王はナンシー・ペロシ氏に宛てた祝辞の中でアメリカ合衆国下院議長としてアメリカ国民の願いや希望を実現させ、さらにはより一層の平和や世界の調和を形作く手助けとなる重要な役割を担い続けることを
確信していますと述べられました。また、中央チベット政権の首席大臣であるロブソン宣言博士とチベット亡命議会副議長のアチャリア・イシ・プンチョク氏もナンシー・ペロシ氏の再選を心から祝福されました。亡命チベット人コミュニティでは2021年1月3日に行われた次期首席大臣と第17回チベット議会議員の予備選挙において多くの人々が投票を行いました。新型コロナウイルスの感染拡大に対する対応が続く中、2021年総選挙の予備選では、特にチベット人、若年者層による素晴らしく積極的な参加が見受けられました。中央チベット政権ブリュッセル事務所管下であるオランダ、フランス、スペインの西ヨーロッパ諸国に居住するチベット人有権者らは、新型コロナウイルス感染症の感染拡大による打撃を受けて一部地域では移動が制限されるなどしていたにもかかわらず、2021年首席大臣及び第17回チベット議会議員の予備選の選挙権を行使しました。また、在日チベット人コミュニティでは積極的な予備選挙への参加がなされ、登録有権者の約7割が票を投じしました。在ロシアチベット人らは票を投じる高い意気込みとともに投票所を訪れました。さらに当日は首席大臣であるロブソン宣言博士や関係閣僚らも票を投じしました。チベット医学中央評議会は2021年1月5日、評議会事務所を開設してから17周年を迎えました。周辺で厚生省のカルン・チョイギョン・ワンチョク氏は、ダルムサラの感染基準に所在する中央チベット政権厚生省の評議会事務所を発足しました。また、来賓のアチャリア・イェシ・プンチョクチベット亡命議会副議長は、チベット医学中央評議会が編集したチベット医学に関する書籍を事実上発表しました。今週のニュースはここまでです。また来週お会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。